今治で見る2025年令和7年台風第8号の一種をご覧いただいています。台風第8号は23日21時、南シナ海で発生しました。中心気圧は994ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は18メートル。そして25日の午前3時から午前6時にかけて同じ南シナ海で強い勢力となりました。中心気圧は975ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は35メートルです。その後、進路を北東に取りながら勢力を弱めつつ北上し、26日の午前9時、宮古島の北の東シナ海で熱帯低気圧に変わっています。以上となります。